回せ炎の大車輪。まあそう、溶岩に沈んでしまった遺跡がどこかにあるらしい。じゃあここにかっこいい。俺こういうの結構好きなんだよな。あぶねえ、こういうのかっこいいよ、うん、やはりここは泡水晶か。またこいつとか消せるんだろうな、やっぱ強いわ。危ない。いやー、こんなところによく来たね。俺もそう思うぜ。え、これどうやって取んの？あいつが落ちる前に触ってみたいな感じなのかな。うん、なるほどね。あ、こ、え、あれ、あ、オッケー、そういうこと、もしかして。うわ、一通だった、ここ。わかりました。こう、こう、違ったよーい。いや、でも、ちょっと待って、ここは取りたい。ここは何としても取りたいなーということで、何としても取りたいなーということなんですが、いやー、失ったが、まあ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 。え、これどうやって、え、いや、ツルショットありき、もしかして。まあいいでしょう。危ない、間に合わなかった、反射神経が。チャフンケ、あ、オッケー、仕事。いやー、ツルショット、うん、ちょっとドキドキしすぎて黙っちゃったわ。そんなに動いて熱い、熱い。うわー、ここドリマリじゃねえかよ。危ない。やドリマル、ドルマル、ドリマリ必須所だったな今。危ね、よーし、落ち着いていくよ。動きそう。落ち着いていこう。ここ入れないんだよな。ちゃー、いやー、これドリル持ってこなきゃいけないとかあんのかよ。マジかよ。どうしたらいいんでしょうか。OK、まあ、まず最初に、はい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 、あー、オッケー。ね、もう、はいはい、いいよ。うわー、違った。あー、なるほどね。いや、怖っ。マジで言ってる。いや、怖い。おお、リアクションしてくれんちゃんと。そう、よしよしよし、恐れない勇気。はいはい、取ってる。なんもないんだよな。危ねえ、あいつだけちょっと早いんだよな。いやー、ドリルを持ってくるのか。多分ここシード1個だな。あ、1個じゃ、2個か。 OKOKオッケー。はい、いいよ。ここで1個っていうのがちょっと心もとないが、ゴー。うんうんうん、まあよーく見ればね、分かってくるよと。本当にこれだけ、怪しいな。まあ、一旦ちょっと見てみるか。シャー、はいはい、まあ、なんか出てきそうっていうのはね、わかる。よっしゃー。ちょっとなんかこのさ、泡さ、取りづらいんだよな、なんか。いや、シードとかもないしな。ここまでないの、ちょっとな。うーん、あ
あれ引っ張って炎をこっちに回すことで OK。 うわーうわー最悪。ん？一発でいけるんだな。行くぜ。 OK。 うわーちょっと待って、このあれだな、余計なことしない方が良さそうだ。普通に、え、どうやって、え、全然届かないのはなんだ。オーケー、単純に俺のジャンプのあれだった、問題だったわ。いやー上気になるな。どこでドリルを調達するかなんだよな。おお怖っ、はいはいはい、あでここでワンダーもあるのか。マグマの中を泳げたよ。わーちょっとドキドキしちゃうって。でもなんか新鮮、このマグマの中泳げマリオ、新鮮新鮮っていうかもう怖い。なんだったら、うわまだこの最後の多分パレスになってるんだけどさ、それでも新しい要素出してきてくれるの嬉しいわ、楽しいわ。やこれは無理でしょさすがに。いける、乗れる、すごない。これ潜れんの、潜れはしないのか。下ありそうだよねこれの。5個目、あで取ったら光が、あなかった。おいおい楽しいっすね、楽しさしかないわ。うん、えいはい、これはおい怖くない、カタカタ言ってるもん。何、あいや関係ない。あはいはい、暗いっていうのがちょっと嫌だね。ただ火に耐性ついてますから私。はい明るいよってことで暗いところにありそうだな。強い。はいはい、もうただ体当たりしてるだけでこれだから。はい、ちょっとかわいそうなことしてるな。あんまこう無駄な殺傷感あるもんな。なんもねえんかい。OK! いや、楽しかった。時間は終わらせてくれねえじゃねえか。早かったわ。はい、ナイス。最後、これ取るまでやらせてくれる？はぁー !OK! この後、これなくなって燃えますみたいなのなかったわ。ちょっと怖かったよね。いやまあしょうがないかな一個。諦めも肝心だよね。オッケー。いやーこれ使いそうか、いや使わないか。いい調子だね。いい調子です。いやーまあまあ悪くない。気づけているということだから。ドリルマリオ、どういうことだ。これさ倒せないのに行くの怖っ、危ない。ああなるほど、待ってる間に、うい出してほしいのはそれじゃねえ。マジで危ない、タイミングが完璧すぎる。いいよ、
ちょっとなんかその中華っぽくない音楽、そんなことない。ほわーんって、まあ、でもどの道これ行かないといけねえからな。このジャンプ苦手だわやだよな、あれ。いや、ツールショットじゃないんでは。じゃあふわっとにしてみようかな。なんか ツールショじゃないとダメなことってあるかな。おすすめされたから使ってたんだけどさ。これやったらもうここ完璧だし。おい、えい。オッケー。オッケー。これも大丈夫。オッケー。いいよ。ちょっとなんか緊張感あるよな。あぶね、それで追加されてたのか。なんかね、ちょっと怖いわ。これやりたいのにツルが出ちゃうっていうのかな。探し物は見つかったよ。違った。これで回ってる間に、土管の中に入りましょうってことだったんだね。はいはい。うん。え、でも逆に言うとさ、ここで待ってればいい説ない？うん。まあ面白くない回答の仕方だって言いますか。はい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 。ああ、オッケーオッケー、わかった。だからこれだったら多分直でいけない？無理か、さすがに。勝負だ！オッケー。多分2個かな。おお、でも2個か。じゃあ違ったのかな。 OK、 バイバイ。バイバイ。回せ炎の大車輪。バイバイ。イエーイ。お、左行けるようになった。あ、でも難しさ4。じゃちょっと難しかったな、やっぱり。よかった。難しいって感じてるから。わ、まあ、私の観測によれば、この辺のマグマはだいぶせり上がってきています。このワンダーシードをお渡ししますか。手遅れになる前にパレスを。君に託すよ。パーン。よがバンダッセイ。ありがとう。止めるね。ジョーロが4段になってる。縦に、かわいい。ワッフー。任せて。おじさんに任せて。へなへな、大丈夫か。パリスへの近道が岩で塞がってしまいました。仲間のためにも壊したいのですが、熱くてへなへなのへなりんです。かわいい。元気出してへなりん。へなりん、わーい、ありがとう。あー、へなへなにしな、染み渡ります。しなってなんだ。よし、元気満開、ポプリン復活。今ならこんな岩ってだいぶ力強いな。ヘナリン、大丈夫、ヘナヘナになんない、その後。わーい、パレスへの近道つながりました。どうぞお取りください。パレスへの近道やん、これ。ありがとうな。おお、ドッカーン。はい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 。え、すごっ。おお、素晴らしい、ありがとう。まあパレス行けるんだよな、これで。で、多分行った方がいいまである。もうさ、ここの左気になるんだよな。で、25だから、だからここでパレス行きましょうっていうことだと思われ。察するぜ、俺は。ファーン！パレス行ったら終わっちゃうかな、ここの目。てか、よくよく考えると。下の25ってやつすんげえ気になるんだけどさ。言っとくか。マグマの樹海のパレス。パレス取ったらでもね、
あれだもんな、ワンダー取れちゃうもんね。ファイト、ファイト、一発。オッケー、まあでもクリアしたらまあ戻ってくればいいか。この火消せる？ちょっと待って、これどうやって取るん？これど、あー、ゴロゴロしてるのに乗って、はい、なるほどね。なんか生き物みたいな感じしてたもんな。ほら化石、ちょっとたまにこの泡が邪魔になる時あるんだよな。やっててー、よしよし、いいよ。やばいやばい、一生戻されそう。はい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 、ごめんね、早くて。おい、よしぞ。多分あいつ、あまり、あいつを倒せという命だと俺は思っているぜ。いやーん。ってことは ?OK。なんかさ、アイス、なくない？下手くそがバレる。俺のコントロール！これ叩けんの？無理だな、これ。でもなんか何回でもやれっていう感じで用意されてる気がする。ああわ、え、まさかあのこいつって泡で倒せる？強っ。まあでも氷がない分って感じか。あ、すいません、違いました。あれを取れというやつじゃなかったわ、これ、うん、そんなんじゃなかった、うん、これに水を与えなさいだった。え、結構枯れてるやつ大事だな。え？お前なんここ。え、さすがに無理よね。OK？ はい。一体、どういうあれでこれお前なんだろう。この姿のプルプルなんだろう。俺の、ちょっと嫌いな顔してるこのプルちゃん。え、ちょっと待って、わからんわからん。わからんわからんわからん。中にも入れねえし。あ、でも滑らないっていうことが、やっぱ一番の強みかもしれない。これ、中いけんのギリギリ。うわぁ、これは取れんて。あ、はいはい。取れるよ。取れるよね。ちょっと待って、狙うのやめてくれません。うわ、怖ぁ。怖ぁ。怖ぁ。オッケー。じゃ、まだなんか扱いに慣れてなくて怖いのよ、これ。怖ー。どうしたらどういう動きになるかがいまいち分かってなくてさ。怖ーい。じゃ、調子乗ったわけではないんだけど。いや、フワジャン。まあ、フワジャンかな。なんか本当は毒、トークも考えたけど。ドークじゃない気がして。よっしゃー、行くぜ。なんでこいつなのか分かってなかったけど、さっきので分かったから。しがみつけるってでかいよね。もうやめてくんねー、狙うの。でこれ本当は中に居続けたいよね。だ、本当はそうなんだろうな。これ中に居続け、いや、分かってますよ。いい、ちょっとこれ自動スーパーキノコをね。まずここで一回大きくなります。ここでアーは取ります。これが多分一番のいいやつかも。3回多分いけるはずなんだよ。あ、これやばいか？ずーっとやっぱ中、うん。いや、これありだな。これ多分、秘策かもしれない。これ、めっちゃ早く行って、うん。もうずっとここにいるパターン。防御体制。これ完璧。うん。
多分任天堂さんとしてもやっぱそれ気づきますかみたいな、うん、これもう最強だからマジで、うん、もう絶対当たらないっていうこの安心感、もうまあこれはあるね。一撃で死ぬのか。やばい、ちょっと待って、ここに来てちょっと残機なくなるっていう、その一番なんかこうやってこなかったこと起きてるわ。はい、なんか今さ、こう俺にしか分かってない。いやー、もうこいつなんでそこで止まるん、邪魔くせえ。間に合わなかったー。ちょっとちょいいっすかちょいいっすか、さすがにどうせ一撃で死んでしまうくらいだったら俺はこっちを選ぶぞ。いや、やっぱ上待機だな。ああなると危ねえ。そうそう大丈夫。であの火のやつがさ、こっ飛べるのかな。いちゃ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 だから、こうそうなのね。そう、ここでもうすぐ行けなかった時諦めよう。次から、まあ、次ないけどね、もうクリアするから。いろんなさ充電がさ今結構ピンチというか、コントローラーの充電もそうだし、他のも今、あ、ないですよ、みたいな。結構、ちゃんと充電してたんだけどな、みたいな。斧が、苦しくなってます。危ないよ。よし。よし、いいぞ。いいぞ、いいぞ、いいぞ。で、その中に隠れろ。そう、とりあえず中に居続けることができつさえすれば、ちょっとは安心だから。例外もあるけどね、うん、例外もあるけど、そうそう、基本は安心安全のはずだから。ワンダセーブ取っちゃうぜと。 OK、 ナイス。やっと1個。これ大丈夫、これ大丈夫なの。おい、そんなひどくはないよね、さすがに。いやー、いっちゃういっちゃういっちゃう。勝負だ、ジュニア。よし、行くぜ。ジュニア。と、なんか今、ドア、あんな色してたっけ。ペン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 。あ、もう、目押しが下手なのよね。よし、勝負だ。お前と遊ぶのそろそろ飽きたぞ。おい、そんなこと言うなって。お父さんの超ビッグなワンダー、僕すごく楽しみにしてるんだからな。邪魔するなら許さないぞ。いや、みんながさ悲しんでるんだよ。お前がパパのためにやってるようにさ、あの俺も結構みんなのためにやってるから、うん、お互い正義だから、それって、うん、お互いの正義だから。よし、出た。すぐそういうさチャラくなっちゃうんだからね。何、やめて、こういうの苦手ですよ。はいはいはい。よし、あぶ、なんかあぶねー、上に来るんじゃないかと思いましたよ先輩今。 OK、 火を吐かせない。うん、おお、え、うわー、分身の術。はいはい。いや、ただそのさ、同じところに来たやつは意味ないって。ごめんなさい、意味ないとか言って。すいませんでした。ちょっと、ジュニアに嫌われちゃうかもしんないけど。いやー、でもどうだろうなー。何もないのなー。うん。まあ、毒沼もいらないだろうから、ちょっとじゃあ、一応スーパー、まあ、でも最初のあそこの2択あるから、あんまいらないと思うけど、まあ、行きましょう。
ここでまず、よやなんか、そんなに苦手だったっけ、目押しってぐらい下手くそなんだけど。うん、ちょっと悲しくなるよね、今。スキップ止まらない、くそくそ、止まらないだと、これ聞くの、これ、これ聞いてる、これはどう、逆に言うと、ファイヤーを消せるという意味だ。全然聞いてないやん。オッケー、よしよし、やっぱ高いところが大事だから。オッケー、こっからこっからが勝負。オッケー、はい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 、いいよ。なるほどね、これ寄ってっちゃうのか、目の方に。はいはいはい、分かった。いやーっつって、今までなかったじゃん、そんなん。お前ずるいぞ、違うことしてくんの。これなんか合わせていた方がいいとかあんのかな。つぅ、最初は絶対に一緒なんだな。よし、いいぞ。いやー、これで影になったら確かに分からんかもな。ちょっと待ってね。違う、まあしょうがねえ。マスクに効くかどうかやりたかったんだけど、ちょっと技術がなかったね。これでも泡出せんの、おもろ。見えない見えない見えない、はいはいはい、乗ってるだけで回避です。確かに、オッケー、お前じゃないことはわかるが、オッケー、いや見えな、ずる、よし勝ったわ。全く見えてなかったけどな。うん、ごめんな、ジュニア。待ってくれー。お、いやー、グランドセール。結構。これラストだ、イエーイ、グランドセール。ありがとう。この、何、プルプルマリオ。あ、なんか終わっちゃいそうなんですけど、ここの目。やっぱ下いけんだよな、まだ。フワーン、まあ、でもとりあえず、競り上がり止めれたっていうところが良かったかな。イエーイ、こうしてマグマの樹海を救ったマリオ。やべ、救っちった。とうとう最後のグランドシードを手に入れ、長い冒険に終わりが近づく。果たしてマリオたちはクッパの野望を止められるか。フラワー王国、そして全世界の運命やいかに。ドキドキする。ドキドキする。あー、でも本当にいけるんだ。だがしかしみたいな展開じゃなくね。これで下行けますよと。あ、行っちゃう、あ、行っちゃいます。さて、プロペラフラワーでフラワーショットに戻りましょう。熱風で火傷しないように気をつけて飛んでいきましょうね。あ、行っちゃう、あ、行っちゃいそう。あー、行っちゃいそう。行ったー。あー、フラワー諸島。まあ、一応解放だけしとくか、先に。うん。あ、釣りいたんだな、釣りん中。オッケー、ラスト。雲パックン、吸っちゃえー。オッケー、ナイス。ワン、とうとうやりましたね。さあ、クッパのところへ。え、怖っ。これは何でしょうか。とても嫌な気配が。怖いんだ、目が、クッパ。はい、はい、違ったわ、ちょっとずらされた。ああ、残念でした。我が家の超ビッグなワンダはたった今準備が整ったのだ。これから何が起こるか気になるだろう、気になるだろうって。
ならば心の広い我が輩が特別に招待してやろう。ちょっとやめて。我が城に乗り込む度胸があればだがな。ちょっとやめて。まだごめん、ちょっと寄りたいとこあるんだ。まだあーで来いよと。まさかこんなことになるなんて。でもまあ誘ってくれてるからな。でもクッパはすごく調子に乗ってるみたいです。止められるチャンスはまだあるはず。勇気を出して城に向かいましょう。